山犬とかイノシシっていうのはもう神様じゃなくなるんですよ。ただ単に山に行って人間が山や森に入ってくるのを禁止し、時には怒り出す邪魔な怪物になったんですよ。巨大生物たちを神様と崇めるのをやめてしまった、信仰心をなくしてしまった結果ですね、モロたち山犬は言葉を失います。山犬やイノシシたちの古代の神たちを殺して倒して、山を神様から奪い取って人間が使える状態にした。そうやって人間の楽園を作ろうとしたのが、もののけ姫に出てくるですね、烏帽子御前っていうですね、綺麗な大人の女の人です。もののけ姫と呼ばれるですね、少女サンはですね、山犬のモロに育てられました。モロはですね、犬でもなければ日本狼でもありません。おそらくですね、体長が10メートル近くてですね、体重は1トンを超える生物なんですね。で、おまけに人間の言葉を話すんですよ。サンにだけ聞こえるテレパシーみたいなものではなくて、はっきりセリフとして他の人間たちに聞こえる、つまり人間の言葉を話す大怪獣なんですね。まさにもののけです。このアニメに登場するですね、山犬とかイノシシたちっていうのもですね、やっぱり巨大なイノシシですね。体長15メートルか20メートルぐらいで、体重が3トンとか4トンでいうですね、おそらくゾウとかを超える陸上の最大級の動物だと思います。おまけにそいつらもですね、喋るんです。もののけとかって言ってますけども、日本古代の神様なんですね。神様そのものなんですよ。抽象的な概念の神ではなくて、生きて動いている神様そのものが、もののけ姫の中に出てくる山犬とかイノシシです。まだですね、仏教とか神道などが生まれる前、古代の日本人っていうのは山とか川とか巨大な岩、石とか、そういうふうなものそのものを信じるですね、大自然そのものを信じる古代宗教を持ってたんですね。で、そんな古代宗教の時代の神様であるですね、山犬やイノシシたちがこの世界の主役だったんですよ。この日本という社会の主役で、僕ら人間はその世界では脇役だったんですね。人間の近くにいる犬とか猫に近い、もしくは虫とかに近いですね、主役たちからすればいてもいいよって言ってる程度の存在でしかなかった、そういう時代のお話、今から1000年以上前の時代を書いてます。人間は脇役でですね、その頃人間は大変暮らしにくかったんですよね。山犬やイノシシたちが神様だった時代、子供がですね、例えば10人生まれたとします。当時ですね、子供バンバン死ぬから、一族を残すため、家計を絶やさないために、子供ってもう5人とか7人とか10人産まなきゃいけないんですよ。でも子供が10人生まれても、そのうちでですね、大人になってちゃんと育ってくれるのって2人ぐらいしかいないんですね。なんでかというと、圧倒的な飢えですね、あと病気があったりですね、隣の村との戦とかがあってですね、子供っていうのはすぐに死んじゃうんですね。10人生まれて8人までは2年以内に死んじゃったり、10歳までに死んじゃったりする。だから日本人っていうのは子供を異常に可愛がるんですね。それぐらい稀な存在で貴重な存在だから。しかしですね、大陸から稲作、つまり米が伝えられました。栄養価の高い、エネルギー効率のいい、その他の野菜や穀物が伝えられたことによって、日本人の食生活は劇的に変わりました。子供たちが10人産んだらですね、5人ぐらい生き残れるようになったんですね。そうするとですね、人間の世界は大きく変わります。それまで山犬とかイノシシの支配する森が世界の全てで、人間はその森の間に点々とある平べったい土地で鳥を取って食べたりですね、もしくは小さい畑を作ったり、もしくはエネルギーの低いですね、栄養価の低い穀物を細々と作ったのがですね、稲作が伝わり、穀物が伝わったりすることによって、あれ、なんかおいしいぞというのと同時に、元気が出るぞ、子供たちが死なないぞというふうになるんですね。子供たちがですね、10人生まれて2人しか生きていけない世界では、実は人口は増えたりしません。なんだかんだ言っても、その村の人口は一定に保たれるんですよ。ところが10人生まれた子供のうち5人が生き残ってしまったら、子供たちが生まれて世代が変わるたびにですね、人口は 2.5 倍になっちゃうんですね。とんでもない数字です。となるとどうなるのかというと、人間たちはですね、それまで神様が住んでいた山や森を切り崩して平らにして、自分たちの田んぼや畑に変えていくんですね。そうやって神様たちが住んでいた土地っていうのを荒らして田んぼにして、だから今日本中に段々畑とかあるじゃないですか。
あれはその古代の日本人たちがですね、江戸時代の終わりに至るまでどうにかしてもっと米を作れる場所を増やせないか、野菜を作れる場所を増やせないのかと戦って山を削った結果できた土地なんですね。そういう作物が取れる畑だったり田んぼだったりするんですよ。そうなるとですね、山犬とかイノシシっていうのはもう神様じゃなくなるんですね。ただ単に山にいて人間が山や森に入ってくるのを禁止し、時には怒り出す邪魔な怪物になったんですよ。それまで信じていた山犬やイノシシに対する信仰心っていうのが全くなくなって、ただ単に害獣、人間に害をなす存在ということで戦って、時には人間側が勝ったりするんですね。でもちろんもののけたちの反抗もあるんですけども、それでも人間たちの数が増えていくことに抵抗できないから、どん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 森が減っていって、人間たちの畑が増えていくと。でおまけにですね、人間たちがその巨大生物たちを神様と崇めるのをやめてしまった、信仰心をなくしてしまった結果ですね、モロたち山犬は言葉を失います。山犬のモロっていうもののけ姫さんのお母さんの巨大な犬は人間の言葉がペラペラ喋れるんですよ。人間以上に上手に言語が扱える、論理構造ができている。 A は B だ、 B は C だ、なので A は C だという、こういう論理構造を簡単に扱って、当時の教養のない農民よりもはるかに綺麗な言葉でモロは喋ります。ところがですね、モロの子供たちはですね、日本語がうまく喋れません。あいつ食べていいかとかですね、全部片言なんですね。なんでかっていうと、信仰心で得てた彼らもののけの神様としての能力が下がってくるからです。九州から来たですね、イノシシの親玉のおことぬしというのがいるんですけども、彼はですね、嘆きます。わしの眷属を見ろ。もう彼らは体も小さくなって言葉も理解しなくなったっていうふうに言うんですね。それはなんでかっていうと、人間が彼らを神様として拝まなくなった結果、イノシシの神様はただのイノシシになっていくんです。つまり今現在日本にいる犬とかですね、あとイノシシというのは、全て元神様だった巨大な存在がどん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 小さくなっていって、知能が下がって言葉も失ってしまった状態だっていうのをもののけ姫は書いてるんですね。なかなかすごい話なんですよ。そうやってですね、もののけたちはどんどん力を失っていくんですけど、人間たちの侵略はこれで済みません。1世代ごとにですね、人口が 2.5 倍に増えるんですから、もっともっと畑増やさないとダメなんですよ。じゃあ古代の日本で畑や田んぼを増やす方法には時には何が必要か、それは鉄なんです。鉄の農機具、鉄のすきとかくわで地面をこう掘って掘って掘ってですね、で地面のですね、中に窒素とかを含ませなければいけない。そうしないと豊かな土壌ができないからですね。田んぼってしょっちゅうかき混ぜなきゃダメなんですよ。あれをやって空気を入れるというんですけど、実際には大気中の不活性元素とかですね、活性元素を入れることで豊かな土壌になる。木の農機具だったらすぐに折れちゃうし腐っちゃうから鉄が必要なんですよ。ところが鉄っていうのはですね、50キログラムぐらいのですね、鉄を作るために、僕の体重がすいません、今104キロあるんですけども、僕の体重の半分の鉄ですね、多分重さにしたら、まあここの上に乗る鉄板1枚ぐらいですか、これぐらいを作るのに必要なですね、木の量、鉄を作るには木が大量に必要なんですよね。それが山一つって言われてるんですね。山丸々一つ分の木を全部刈り取って、地面削って鉄鉱石を取って、ようやっと鉄板1枚50キロぐらいの重さの鉄板ができるっていうふうに言われてます。なんでそんな必要なのかというと、鉄の溶ける温度がですね、1500度ぐらいあるからです。1500度もですね、熱を大変作るのは大変なので、世界各国で原始時代から古代において鉄の作り方っていろいろ方法あるんですけど、日本ではですね、木を切って、その木を焼いて、かまどで焼いて炭を作るんですね。木炭、木を切ってね、燃やしてもね、せいぜいね、200度から300度にしかならないんですよ。皆さんもキャンプファイヤーやって鍋溶けたりしないでしょ。上に乗せてる鉄の鍋絶対溶けたりしないでしょ。それは何でかというと、木を燃やして上がる温度ってせいぜい200度ぐらい、300度いかないぐらいなんですよね。ところが鉄を作るには1000度以上の高熱が必要だと。そのために木を一回全部かまどで燃やして、炭にして、木炭を燃やして、さらに空気を吹き込むことによって温度を上げて、そうやって鉄を作るんですね。そうやって鉄を作るために、ただでさえ田んぼや畑を作るのに山を削ってたんですけど、それだけじゃなくて、鉄の農機具を作るために、後にはそのどんどん増えていった畑やですね、農地のおかげで隣のですね、村と水争い、この水はどっちのもんだとかですね、もしくは土地争いという、しょっちゅう喧嘩、戦が起こります。
そのために刀も必要であれば、後には鉄砲も必要である。どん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 鉄を作らなきゃいけなくなってくるんですね。でそのためにですね、このわずか15キロとか50キロぐらいの鉄を作るのに山一つですから、日本国中からですね、一時期ほとんど原生林といわれるもののけたちが住む山がなくなってしまったんですね。で今皆さんは近くに山があったら、いや山あるよ、木が生えてるよって思うじゃないですか。飛行機から見てもですね、日本って山がいっぱいあって木が生えてますよね。あれすべて原生林が破壊された後の里山といわれるやつなんですよ。今日本にはその原生林というもののけが住めるような森っていうのは屋久島とか一部にしか残ってなくてですね、一度人間が全部山の木を刈り尽くして人間に都合のいい杉とかヒノキとかを植えた、それが今の日本の大自然、僕らが自然と呼んでるものなんですね。日本人はそうやって米を手に入れて野菜を手に入れたのでですね、もう生まれてきた子供たちを飢えさせずに済むわけですね。山犬やイノシシたちの古代の神たちを殺して倒して、山を神様から奪い取って人間が使える状態にした。そうやって人間の楽園を作ろうとしたのが、もののけ姫に出てくるですね、烏帽子御前っていうですね、綺麗な大人の女の人です。烏帽子御前はですね、いろんなところに売られていた娘たちを買ったりですね、貧しい人たちを束ねて侍たちとも戦えるような共和国みたいなものを作ろうとしていました。その方法は鉄を作ることです。鉄を作ることで無力な農民も力を得て、彼らと貿易するだけの権力を得てですね、自分たちの独立国を作ろうとしたんですね。もののけ姫のサンはそんなですね、烏帽子御前が大嫌いで、だって烏帽子御前がやってることは人間の楽園を作ろうとすることなんですよ。人間の楽園はイコール大自然の神々たちですね、山犬やイノシシたちの敵なんですよ。なのでもののけ姫のサンは烏帽子御前と戦うことになるわけです。サンはですね、烏帽子御前たち人間に、まあ、主人公のアシタカにもですね、山から去れっていうふうに言うんですね。山は神のものだって言うんですよ。しかし烏帽子御前は山を諦めるとまた人間は飢えて死ななければならないと。烏帽子御前っていうのはなんかもう治らない病気の人たちもかくまって仕事をあげたりするすごい優しい人なんですけども、それは人間主義なんですね。病気で弱っている人間ですら人間であるという理由で優しくしてあげる。しかしそのためには人間以外の存在、それは山であったり自然であったり神様であっても容赦なく戦いを挑むって意味なんですね。人間のために山の神様には死んでもらおうっていうのが烏帽子御前の結論でした。もののけ姫の大体のストーリーラインですね。サンはそんな烏帽子御前を憎んで殺そうとすると。さて皆さんに質問なんですけども、サンと烏帽子御前のですね、どっちを味方したいですか。絵で考えるとね、ついついね、どのキャラクターが好きかとかね、表情とかで考えちゃうんで、今話したお話にのっとって考えてみてください。山の神様たちを信じて、山に入らないようにして、もう一度子供が10人生まれたら2人しか生き残らないような世界で我慢すべきだ。3が正しい。またはですね、神様信じる、大自然を信じるなどという迷信や、人間のメリットにならない愚かな習慣は捨てて、人間だけの楽園、人間の都合のいい動物ですね、食べるために飼える動物とか可愛がれる動物とかいてもいい動物です。そうじゃないゴキブリとかネズミとかそういう不潔な動物は絶滅させても構わないですね。そういう世界を目指すべきか。